皆様こんばんは。1月24日今晩の相場展望チャート分析編をお届けしたいと思います。ご覧いただいておりますのがドル円の日足になります。この151円の95から、上髭をですね、ちょうど、結んで、基本的にはちょうどコアはぴったりとタッチはしてませんけれども、ちょうど昨日の高値と結んだラインなんですけど、今日も上値をぴったり止めているという感じです。ただここはですね、もともと130円台、重たさがあったわけですけど、一旦は昨日130円の後半まで、買い上げて、これちょっと5分足してみますね。ちょうどこちらですね、昨日のこの130円のこの89まで、買い上がった分がございまして、そこから落ちてくる局面で130円の60、50、40ぐらい、ここをですね、今朝方高いところを買いすぎてしまった人間がいたかなというふうに思います。今日コメントに午前中は、買いで回してたんですけど、戻りが130円のこの4号近辺で何回やっても上に上がれなかった。でこのあたり、ちょうど午後1時ぐらいからですかね、ちょっと気持ちが悪い、昨日ショートを振ってやられた人間が今日にわかロングで高いところを買ってるとすれば、落ちる可能性があるので、自分とすれば、ちょっと買い目という押し目買い方針をやめて戻り売りをするかもしれないというコメントを書いたんですけど、その通り結果的にはずるずる崩れて130円割れて129円台の、こちらの方が、72台まで下落をしました。今ちょうど130円の丸5ぐらいまで戻してきた戻り高値をやっています。方向的にはですね、押したところを買いたいというふうに、イメージをしておりまして、先ほど4時半ぐらいに突っ込んできたので、欧州勢の出方、欧州勢の出方は戻り売りだったんでしょうけど、ロンドンがもう一回今日売ってくるか買ってくるかよくわからないので、もしロンドンが売ってくるんだったらウェイト&バイ、待って買う。もし、ロンドン勢が売ってこないのであれば、8590ぐらいの浅めのところから打診買いで買いでついていく、どの道基本的には買いだと思うんですけど、欧州勢ロンドン勢が今日どちらの方向で入ってくるか今一つ分からなかったので、差し値の部分は129円の60ぐらいでイメージをして、9の30ストップで、でロングの利食いは130円の40でイメージをしております。あんまり130円台をね、追いかけて買っても仕方がないんですけど、推しを買いたいスタンスかなと思います。ドル円が急激に下がってきたので、ポンド円やユーロ円の差し値ができまして、それも非常に上値が重たそうに見えたので、とりあえずはもう一回ロング外しておりますが、持ってれば、ポンド円は100 161円で買ってれば、今28ぐらいがビットなので、28銭で、ユーロ円も141円の40の買いで、ございましたから、上値はね、141円の45だとかで、やめれるんで、とりあえずは買って持っててもよかったのかもしれません。ただドル円が安値の72から今03まで約30銭戻してきてますんで、そういった意味ではユーロドルがやっぱり重たいんだろうな。ユーロ円が あまり大きくは戻してません。ポンド円に比べるとユーロ円の戻しがやっぱり鈍いので、そうするとやっぱり今ユーロドルがやっぱりかなり落ちてきてるというところですね。はい。で、じゃあ次はユーロドルの相場感を見てみたいと思います。ユーロドルは、昨日の夜、非常に 1.09 の26のところから、20近辺も含めて、重たくてですね、結果的に昨日私が置いた、差し値がそのまま串刺しになりまして、そのままストップロスまで入っております。今日もう一回 1.08 の55あたり、今70ぐらいまで下がってきましたけど、 1.08 の55で買って 1.08、20でストップ、ここですね、20でストップ、そしてロングのレギューは 1.0910 で、もう一回イメージを今晩してみたいと思います。もう一回押し目買ってみようかなと思います。ドル円も押し目買いですし、ユーロドルも押し目買いなので、ユーロ円の方向感も押し目買いになります。
141円の、自分がイメージしたのが141円の15銭ここですね、十分に引きつけて買い場探しを。で140円の80ストップで140の80この辺りなんですけど、まあ、これ割れたらちょっとストップで、あと141のイチゴを買ったら141円の75銭、このちょうど今ボリンジャーバンドのセンターライン時間足の、あたりでやめようかなと、そんな気がしております。あドル円今14台まで戻してきました。あ1号だすごいな、1号まで戻してきました。これ結構下突っ込んで売っちゃった人間のまた逆に損切りですねこれね。次ポンド円です。まずポンドドルから、ポンドドルは私 1.23 の75で今 1.2390 あたりですけど75で買いを、 1.2340 でストップを、 1.2440 で利食いをイメージをいたしました。ポンド円ですが160円の75銭、160の75この辺りで買ってみて160の45でストップ、そして161円の50で利食いというふうに考えました。オージーです。オージードルこれも 0.7005 でこのポイントで買いで、そして 0.6970 でここで損切りを、 0.7060 で利食いのイメージを押し目買いで考えました。 オージー円も引きつけて買い場探しで見たいと思います。90円の85銭、この押しを待って買ってみて90円の50でロングは投げる、利食い91円の75銭で、イメージをいたしました。ニュージーです。タイドルこれも引きつけて、買い場探しで 0.64 の、80でイメージをしました。今が94あたりです。 0.6480 で買ってみて、64の40ストップ、 0.6535 で利食いというふうに考えました。はい、それではニュージー円です。本日ニュージー円につきましてはやはりこれも押し銘柄の買いから入りたいというふうに思います。84の25銭、買ってみて83の90でストップ、利食いを84の85でイメージをいたしました。まあとりあえずですねドル円が押し目があれば押し目を買いたい、同じ方向で黒線も全部押し目があれば買いたいという方向で見たいというふうに思います。十分に引きつけて、まあ、ロンドン勢がですね一発目買ってきて先ほど一瞬なんか1号の上ぐらいまで買いましたよね一瞬ね、ドル円で、あ16台ワンタッチで今ちょうどぐらいまで下がってきましたけど、もう一回押しがあるのであれば差し値は一応60置いておりますけど、あまり押しがないようであれば8590で打診買いをしてみるという感じでイメージをしてみたいと思います。今晩何かございましたらぜひよろしくお願い申し上げます。1月24日今晩の相場展望チャート分析編この辺で失礼させていただきます。どうもありがとうございました。それでは失礼します。 JFX 株式会社代表取締役小林義彦です。いつも YouTube をご覧をいただきまして誠にありがとうございます。 JFX 株式会社はスキャルピングと呼ばれるポジションを持ってから決済するまでの時間が数秒から数分ととても短い取引をされる方に選ばれている会社でございます。業界の中では数少ないスキャルピング OK であること、連打注文が OK であること、1日の取引制限がないこと、約定スピードが最速 0.001 秒とサクサク約定することなどが選ばれている理由だと自負しております。ぜひ当社でお取引をいただきたく YouTube 限定企画の新規口座開設キャンペーンをご用意をいたしました。新規口座開設期間内に小林義彦 JFX YouTube 限定企画
経由で新規口座開設をしていただき、取引期間内に新規約定の合計で1万通貨以上のお取引をされ、かつ申し込み期間内にキャンペーン申し込み専用フォームによりお申し込みをされた方に4000円キャッシュバックと私のオリジナルレポートをプレゼントいたします。オリジナルレポートの内容はスキャルピングのコツ、チャートパターン、スキャルピングのためのテクニカル分析など、私がツイッターで売ったり買ったり情報発信をしているトレードのエントリーや決済の根拠についてのものです。中値トレードや実需についてもお問い合わせが多いので、こちらもコンテンツに入れております。 YouTube 動画の概要欄にキャンペーンページの専用 URL がございますので、ぜひ口座をお持ちでない方はご検討ください。よろしくお願いいたします。